リッキータロットリッキーです。この世に起こりうる事象事案をスピリチュアルの観点から考察していきたいと思います。どうぞよろしくお願い申し上げます。リクエスト一ついただいております。天才ピアニストと言われている方ですね。で、こと子供の頃にすごい演奏されてて、この子は誰だっていうような天才子供ピアニストみたいに注目されていた方だそうです。亀井雅也さんを占いたいと思います。リクエストありがとうございます。まず驚いたのがこの亀井雅也さん、愛知県一宮出身の方なんですね。生まれは岐阜だそうですが、一宮で、生活されてた。ああ、そうなんだなと思って。で、まだ21歳の方なんですよね。大学生で卒業を控えてらっしゃるのかな。まずですね、この亀井雅也さんのホロスコープ見ていただきましょう。壁宿の方なんですね。壁宿は安住宿属で、そして七曜の中で最も徳が高いと言われている木曜日生まれの方なんですね。しかしこの壁宿木曜日のこのセットというのは孤独壁を暗示しております。で、この亀井さんのホロスコープを深読みしますと、そこから感じるエネジーっていうのが、まずですね、命理が宗門伝達院の方、そして剣門が夫妻に当たってらっしゃいます。さらに波紋が名医に当たってらっしゃいます。まずですね、この愛の力をものすごく必要とされている方だと思いますね。そして同時に波紋が名医に当たってらっしゃる方なんで、これだけ成功しているんですけれども、この社会に心の置き所を見出せない方じゃないかなっていう、そういうエネルギーをホロスコープから感じ取りました。だからひょっとすればこうピアノがこの雅也さんの雅也さんがこう生き生きとできる、生き生きとこう自分自身を表現できる、本当に唯一の 小宇宙というか世界というか、そんな記載しました。今年の年回りなんですが、なんとその波紋名医に当たってらっしゃいます。今年の3月までです。そして3月から鬼門在白位へと移っていきますね。で、この名医なんですけれども、この名医のセクターっていうのは人生における非常に重大な決断をする、暗示を持ってるんですね。で、この亀井雅也さんが大学卒業後にどうやらフランスに留学される、なんかそうらしいんです。だからちょうどもうドンピシャで当たってるなと思うんですよね。今もね、大活躍されてる方で、波紋名医、悪いシーズンであるんだけどね、今も本当社会的にはすごく活動されてるんだけれども、ひょっとしたら亀井さんなんかいろいろなんかこう腑に落ちないような、心の置き所がないような、なんかそんな私は、力をすごく感じましたね。だからちょうどなんかこの春でこうフランス行かれるっていうのは、まさにこうナチュラルなバイオリズム通りに
こう亀井さん動いてらっしゃるなっていう、星の命令のこうバイオリズム通りにね、うん、そんな気がしましたね。さて、それでこの亀井さん、まだ本当に若い方で、今後どうなっていくのかっていうのをちょっとタロットで占ってみたいと思います。では参りましょう。世界に羽ばたく日本の新しい才能、未来を感じさせる方です。亀井正也さんのエネルギー磁場見てみたいと思います。メイエースオブカップが来ましたね。レボリューション、反逆、うん、カウンターのエネルギーをものすごく感じます。しかしまあ愛も非常に帯びていますよね。正位置できますと、これも愛の享受ということになりますけど、そしてゴーと、うーん、そうなんだな、このなんかがんじがらめ感、ソードの8ですけれども、うん、なんか本当になんかこうがんじがらめの中で己のこうインスピレーション、こうみずみずしい世界観をこう紡ぎ出してるみたいなさ、なんかそういう感じがしますよね、すごくね。そしてタイト、女帝が逆位置で来ました。まあ真実とか光とか、うーん、そういうものを求めて未来に向かっていくという感じであり、またその命理が電卓位に当たってらっしゃる方なんですよね。実際はアウェイよりホームの方でもあるんですよ。うん、まあ今タイミング的にはこう新たな、このまあレボリューションも来てるけど、こういう時期なんだけれども、本質的には亀井さんおそらく外へ出るより多分内にいた方が、この内っていうかね、国内にいた方がいい方かもしれませんね、一つはね。ただこれはなんとなく、うん、この5の位置にあるソードの8とこうバランス取って考えると、なんとなくこう真実とか光を求めてっていう感じがします。そういう力を感じます。そして逆冥合体シャドウで入れます。ドン、ムーンが来ました。うん、これはなんとなくまあ不安感とか恐れとかっていうのを表してますよね。自分でもこう何を恐れてるのか、うん、何にこう、うん、疑心暗鬼になってるのか、闇の中にこう鬼を見てるのかといったところでしょうか。ただすごくミステリアスな感じしますね。そして5、カップの5と、ふるさとに帰るような、うん、ゲットバックするような感触、うん、自分のいるべき場所みたいなもの、もっと原点に近づきたいというようなエネルギー。そしてタイト、ページのカップが逆位置に来ました。うん、このページのカップの逆位置は誘惑に気をつけてかなまだ若いですし、うん、海外行って、そうだね。そして最後ラストいきましょう。ドンと、うーん、なかなか読みづらいカードが最後に来ました。ソードの7ですね。まあ私はこれなんかすごくお茶目な感じがするんだけどね、うまい具合に自分の取り分をまあ取るみたいな感じで、まあ無謀な挑戦とかちょっと危なっかしいっていうような意味もあるかもしれないよね。ただ全体的には非常にこう幸福のイエローのこう、ね、力にこう満ちてて、まあ、良いカードなんではないでしょうかね。ただ、うん、そうだね、なんかこう誘惑があるかもしれないね、何かね、ちょっと 若さゆえの誘惑みたいな、うん、そしてまた固定運に関してはこう電卓位っていう、やっぱりホームで非常にこうエネルギーを発する、そして、うん、愛の力をものすごく必要としてる方だと思いますね。ご自身がやっぱり孤独癖みたいなのを持ってるんで、そいつを埋め合わせるためのその愛みたい、愛のパワーが必要な方だと思います。あとやっぱ社会との折り合いだと思いますよね。自分のなんかやっぱ心のこう置き所がなかなかない方なんじゃないかなっていう感じがとてもしましたね。
ただまだまだ若いんでね、まあ学生なんでね、まだね、社会人じゃない、ないんですまだ。だから今後ね、本当にどのように成長していくのかってね、すごく楽しみですよね。私だけど、まあ非常に馴染みが深い、私も愛知県のね、一宮はまあ町なんだけれども、なんか身近にこんなすごい人いたんだなっていうね、なんか感慨深く占わさせていただきました。これでピアニストの方は2人目占わさせていただきましたけれどもね、まあ、私残念ながらこうソロピアノの世界なかなかちょっとわからないんですけどね、音楽は大好きでね、いろんな音楽聴くんだけれども、こうクラシックピアノのソロ演奏とかってあんまりそう聞いたことがないからね、音楽的になかなかちょっと分かりかねるところあるんですけどね、まあ、この亀井さんもともかく子供の頃からすごい方だったっていうね、亀井さん自身がどういうような意識でね、今こう若者になった今さ、子供の頃のずっとこういわゆるなんていうのこう天才子役がこう成長する過程でこう山があるでしょ、そのなんか亀井さん、まあ、ピアノの世界どうなのか分かんないけど、亀井さん自身が今どう捉えてるかなって、なんかそこら辺もなんかちょっとあの私は感じましたけどね。こんなん出ました、いかがでしょうか。いいね、コメント、チャンネル登録いつもありがとうございます。大変励みになっております。今回もご視聴ありがとうございました。リッキータロットリッキーでした。それではまた、バイバイ。